まずは玉ねぎを薄切りにして、ロックバードの肉を一口大に切る。卵は割って軽く溶いておく。フライパンにだし醤油、みりん、砂糖を入れて火にかけ割り下を作る。火が通ったら卵を半分だけ入れて弱火で煮る。卵が固まってきたら残りの卵を入れてすぐに火を止めて余熱で炊きたてのご飯にのせれば完成。おーい、できた。